アンゼルス、ドジャースの大谷翔平が日本時間6月14日、敵地で行われたホワイトソックスとの3連戦第2戦で、1番 DH として先発メンバーに名を連ねた。しかし、その前日に起きた出来事が、球場全体に不穏な空気を漂わせていたのである。前日の初戦、ドジャースはまさかの敗戦を喫していた。投手陣が踏ん張りきれず、スコアは2対3。さらにチームにとって心配だったのは、おとといのパイレーツ戦で大谷が左膝の炎症によって途中交代していたことだった。13号ソロホームランを含む2安打1打点と、バットでは圧倒的な存在感を示していたにもかかわらず、7回には代打を送られベンチへ下がった。その左膝の状態がどこまで回復しているのか、多くのファンが固唾を飲んで見守っていた。そして迎えたこの日、大谷はスタメンに名を連ねながらも、試合前から異様な注目を浴びることになった。だが、試合が進むにつれ、球場の視線は別の日本人選手へと向かっていく。ベンチでは、大谷がホワイトソックスの村上宗隆と楽しそうにやり取りする場面が映し出された。互いにベンチスタートという状況の中、離れた場所からアイコンタクトを送り合い、ジェスチャーを交えながら笑顔で会話する姿が話題となったのである。海を渡り、メジャーリーグという世界最高峰の舞台で戦う日本人スラッガー同士。その何気ない交流は、多くのファンの心を和ませた。大谷が打席に立たなかったこの日、意外にもその瞬間が試合の一つの見どころとなったのである。しかし、その裏で待っていたのは、もう一人の日本人投手にとってあまりにも苦い現実だった。この日の主役となったのは佐々木朗までだった。初回、西からベニーテネリオに右翼スタンドへ運ばれ、いきなり先制ソロホームランを被弾。嫌な立ち上がりとなった。しかし、その後の佐々木は簡単には崩れない。4番コルソン、モンゴメリーに対しては、渡米後自己最速となる107マイル、およそ162キロの剛速球を披露。球場がどよめくほどの圧巻のスピードだった。2回にはヒットを許しながらも無失点。3回も走者を背負いながら後続を断ち切る。4回には鋭いスライダーとスプリットを武器に2つの三振を奪い、堂々たる投球を見せつけた。気がつけば4回終了時点で球数66、失点はわずか1。そしてドジャース打線も2回に2点を奪い、2対1と逆転に成功していた。流れは完全にドジャースへ傾いているように見えた。だが、野球というスポーツは時として一瞬で牙を剥く。悪夢は5回だった。先頭打者ピータースに死球。続くロモにレフト全ヒット。無視1、2塁。ここから突然、試合の景色が変わり始める。ANT ナッチのタイムリーで同点。さらにバルガスには右翼フェンス直撃となる勝ち越しのタイムリー三塁打を浴びた。スタジアムの空気が一変する。それでもベニーテネリオを空振り三振に仕留め、一度は踏みとどまったかに見えた。しかし、そこから事態はさらに悪化する。コルソン、モンゴメリー、そしてブレーデン・モンゴメリーに連続死球。押し出しで追加点を献上。制球は明らかに乱れ、佐々木の表情にも焦りが見え始める。そしてついに、ダグアウトからデーブ・ロバーツ監督がゆっくりとマウンドへ向かった。交代。球場が静まり返る。佐々木は無念の途中降板となった。だが、本当の悪夢はその後だった。残してしまった満塁の走者たち。救援投手に託されたはずのピンチだったが、その走者はすべて生還。結果として佐々木の失点は一気に7まで膨れ上がった。7失点。それは日米を通じても自己ワーストとなる数字だった。試合後、佐々木は静かに敗因を語った。試合を通して変化球があまり良くなかった。その言葉に、この日の苦闘のすべてが凝縮されていた。打者が3巡目に入る中で打ち取ることが難しくなった。走者を溜めたことで力みも生まれた。変化球はベース板の上を通らず、アームサイドへ抜けたり、高さが合わなかったりした。さらに、ストレートの感覚が変化する中で、変化球も合わせて調整していかなければならないという課題を口にした。しかし、佐々木の表情には悲観だけがあったわけではない。むしろ、その目は次を見据えていた。ストレートそのものの感覚は良い状態を維持している。球速面についても、ここ数試合は確かな手応えがある。だからこそ彼は、目先の結果だけを取り繕うつもりはないと語った。ごまかしながら抑えても意味はない。本来持つ能力を最大限に発揮するためには、正しい積み重ねが必要だ。たとえ大敗の中であっても、その考え方だけは決して揺らいでいなかったのである。若き剛腕は敗戦の中でも前を向いていた。そして試合後、
ロバーツ監督もまた佐々木に対して厳しさと期待の両方を込めた言葉を残している。毎回完璧な投球を期待することはできない。指揮官はそう語った。ここまで好投を続けてきた流れがあったからこそ、今回のような苦しい登板からどう立て直すかが重要になる。進化が問われるのは順風満帆な時ではない。逆風の中でどう立ち上がるかだ。果たして佐々木朗までは、この自己ワーストの屈辱を糧に再び立ち上がることができるのか。そして左膝の不安を抱える大谷翔平は、再びグラウンドで圧倒的な存在感を見せつけることができるのか。そして、試合後に語られた佐々木朗までの言葉には、苦しい登板の中でも次を見据える強い意志が込められていた。佐々木は、この日苦しんだ要因の一つとしてスプリットの制球に課題があったことを認めた。武器であるはずの変化球が思うように決まらない。だからこそ打者に対応され、5回の大量失点へとつながってしまったのである。もちろん、ドジャース首脳陣もその事実を重く受け止めている。しかし本当に重要なのは、この敗戦そのものではない。問題は、佐々木がこの一敗をどう次の登板へつなげるかだ。メジャーリーグで生き残る投手に求められるのは、完璧な投球を続けることではない。崩れた時にどう修正するのか。その対応力こそが問われる。そして、この日のドジャースには早い段階から重苦しい空気が漂っていた。5回に一挙7失点。試合の流れは完全にホワイトソックスへ傾いた。ベンチも決断を下す。6回の守備からムーキー、ベッツ、そしてフレディ、フリーマンをベンチへ下げたのである。さらに左膝の炎症で状態が心配されていた大谷翔平も、代打としてすら起用されなかった。MVP 経験者3人が揃ってグラウンドから姿を消す。それは事実上の発揮宣言にも見えた。打線も完全に沈黙した。3回西から実に19者連続アウト。反撃の気配すら作れない。ホワイトソックス先発の元 DNA 左腕、アンソニー、ケイは圧巻だった。緩急を巧みに操りながらドジャース打線を翻弄。5回を投げて4安打2失点。7奪三振。強力打線を封じ込み、今シーズン6勝目を手にした。大谷の左膝は大丈夫なのか。佐々木は立て直せるのか。そして次にマウンドへ上がる山本由伸はどんな投球を見せるのか。大敗の翌日、ドジャースを取り巻く話題は再び日本人選手たちへと集中していくことになる。そして迎えた次の一戦。球場に集まったファンの視線は、一人の男へ注がれていた。大谷翔平。この日も敵地ホワイトソックス戦で、1番、DH として先発出場。すでにホームランを量産しているスーパースターに対し、ファンは8試合連続アーチへの期待を膨らませていた。ドジャース先発は山本由伸。前回のエンゼルス戦では8回をわずかに安打、4奪三振、1失点という圧巻の投球で今季6勝目をマークしている。一方、ホワイトソックス先発はメジャー3年目、26歳右腕のショーンバーグ。今シーズンはここまで10試合に先発し、3勝3敗、防御率 3.88 という成績を残していた。そして試合開始、初回、先頭打者として大谷が打席へ向かう。球場全体の期待を背負った第1打席だったが、2球で追い込まれる苦しい展開。そこからフルカウントまで粘ったものの、最後は6球目のシンカーを見逃し三振。スタンドからため息が漏れる。しかし、この日の大谷はここで終わる男ではなかった。3回表、1死1、2塁。絶好のチャンスで再び打席が回ってくる。そして次の瞬間だった。1ボールからの2球目。時速 84.4 マイル。およそ136キロのチェンジアップ。大谷は一瞬でタイミングを合わせた。乾いた打球音が球場に響く。打球速度 109.5 マイル。およそ176キロ。角度27度。まるでミサイルのような打球が右翼席へ一直線に突き刺さる。飛距離401フィート。約122メートル。第14号スリーランホームラン。しかも弾丸ライナー。打った瞬間に誰もが確信する一撃だった。ドジャースが先制。スタンドのドジャースファンは大歓声に包まれる。しかし、大谷劇場はまだ始まったばかりだった。4回西、ランナーなしで迎えた第3打席。ここでもフルカウントまで粘る。そして6球目。シンカーを逆らわずにライト前へ運ぶ。マルチヒット達成。状態の良さを見せつける。さらに5回、西満塁。再び大家の前に絶好のチャンスが訪れる。球場全体が異様な熱気に包まれる。初球ストライク。2球目もストライク。あっという間に追い込まれる。だが、本当に恐ろしいのはここからだった。3球目。
高めに浮いたストレート。大谷は迷わず振り抜いた。打球は凄まじい角度で夜空へ舞い上がる。誰もが見上げる。そして、バックスクリーンへ一直線。入った。入った。入った。第15号満塁ホームラン。しかも特大弾。試合の流れを完全に決定づける一発だった。敵地スタンドが騒然となる。大谷翔平がたった一人で試合を破壊した瞬間だった。7回の第5打席では ABS チャレンジも話題となった。判定に異議を唱えてチャレンジを行うが、判定は覆らず、その後、追い込まれてから巧みにバットを合わせたものの、ライトへのライナーとなってアウト。それでも大谷の勢いは止まらない。9回には再び満塁のチャンス。この日2度目となる満塁打席だった。豪快にセンターへ打ち返す。打球は高々と舞い上がる。スタンドは一瞬息を飲む。まさか、また入るのか。だが、あと一伸び足りなかった。フェンスオーバーとはならずにセーフライ。それでも貴重な追加点をもたらした。そして試合終了。スコア以上に強烈な印象を残したのは、やはり大谷翔平だった。5打数3安打、2本塁打、そして驚異の8打点。まさに独壇場。まさに怪物。まさにメジャーリーグの主役。左膝への不安が囁かれる中で、それを吹き飛ばすような圧巻のパフォーマンスを披露したのである。前日の重苦しい敗戦ムードを一掃するかのような大爆発。佐々木の苦闘、山本への期待、そして大谷の歴史的な大暴れ。ドジャースをめぐる日本人選手たちの物語は、今まさに新たな局面へ突入しようとしているのだった。